どうもこんにちは。今回はロジックアナライザを作ります。音声や映像などのアナログ信号を観測するのによくオシロスコープを使っていました。でもスーファミの修理なんかで故障箇所が CPU や PPU、RAM などのデジタル信号をやり取りする部分になるとオシロスコープではどうにもなりません。そこでデジタル信号を観測できるツールを探していました。ロジックアナライザは多数のデジタル信号を同時にキャプチャし、回路内のデータ通信やタイミングのズレを可視化・解析するための測定ツールです。でもこのロジアナはかなり高価です。好奇心で遊ぶには過ぎたるツールで見送っていたのですが、オープンソースのロジックアナライザを作っておられる方がいました。部品点数もそんなに多くなくて、ラズベリーパイピコをベースにしていてかなりお安く作れそうです。早速基板を発注しました。部品も揃いましたので組み立てていきます。それでは始めます。こういった基板ですが、ワンコインで5枚作れます。注文すれば部品も取り付けてくれるようです。便利な時代になりました。今回は自分で電子部品も実装してみます。まず小さな部品から取り付けていきます。1mm×0.5mm の表面実装部品です。これの取り付けが難しかったですね。葉月ルーケではぼんやりとしか見えません。まず片方の足を仮付けします。5マ粒以下の小さな部品です。一度しくじると泥沼です。もう一方の足を本付けします。最初の仮付けした足を本付けします。ハンダの量を調整します。こんなもんでしょうか。まだまだ小さい部品が続きます。次はコンデンサを12個です。同じようにつけていきます。
一つだけやや曲がってますが上出来です。次はダイオードを取り付けます。方向がありますので注意してください。黒い縦線が下層度側です。IC チップを6個取り付けます。ラズベリーパイ機構の GPIO 金の限界電圧は 3.3V です。レトロミエム機の内部を流れる 5V の信号をそのまま機構に接続すると一瞬で壊れてしまいます。この IC は測定対象の 5V 信号を機構が受け取れる 3.3V に下げる電圧変換 IC です。機構を過電圧から守る防波堤として機能します。次はこの位置に3ピンデル型金ソケットを取り付けます。このコネクタは複数のロジックアナライザー基板も連結して測定できるチャンネル数をさらに増やすための拡張用端子です。
スイッチは表記のものが指定されていましたが、なかったので SK13D7VG4 もつけました。VG4 と VG5 はスイッチの柄の長さが変わるだけなので、ケースに入れるつもりがなければ特に問題ありません。このスイッチは測定対象の電圧基準を切り替えるための VREC スイッチです。3.3V、5V、外部電圧のいずれかを選択します。16金の2列レル型金ヘッダが見つかりませんでしたので、20金を加工して取り付けます。公式ではオスの金ヘッダがついていましたが、アリエクで売られているクローブがオスばかりでしたので、そのまま使えるメスの金ヘッダを取り付けました。次にナズベリ待機骨を取り付けます。ハンダ付け作業はここまでです。次にハームウェアの書き込みをします。概要欄に今の最新のファームウェアのリンクがあります。気骨用のファームウェアは普通のとターボがあります。このロジアナは標準で 100MHz のサンプリングレート性能です。100MHz とは1秒間に1億回の信号の状態を測定できます。8ビットや16ビット世代のメトロニウム機を観測する目的であれば十分な性能です。さらにバーストモードにすると機能は少し制限されますが 200MHz まで観測できます。そしてこのターボのファームウェアにすれば
気骨をオーバークロックしてサンプリング性能を 400MHz まで上げることができます。今回は普通のファームウェアを入れて高周波の観測が必要になればターボを入れることにします。気骨のスイッチを押しながらパソコンに USB で接続します。先ほどのファイルを解凍したファームウェアを認識したドライブにドロップするだけです。あとは自動で読み込まれます。基板の LED が緑に点灯してロジアナが使える状態になりました。観測ソフトはこのオールインワンの中にありました。このソフトは Python で動くので先にインストールしていないといけないのですが、最新のバージョンの 3.14 ではエラーが出て動かなかったので 3.13 をインストールしました。それと Python エブゼにパスが通っていないとエラーが出ます。インストールの時にこのチェックを忘れずに。観測用のソフトを起動しました。自動で接続したロジアナを認識しました。これでセットアップは完了です。0402の小さな部品をたくさんつけないといけないので、手ハンダでもできなくはありませんが、大変なので基板を発注するときに一緒に部品も取り付けてもらった方が良さそうです。次回このロジアナをテストも兼ねて使ってみたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。もし気に入っていただけたならチャンネル登録をお願いします。それではまたお会いしましょう。